そういえば、しゅんさん。はい。もうそろそろ春じゃないですか。春だね。で僕、今年はちょっとトレンチコート挑戦したいなと思ってて。めちゃくちゃいいじゃないですか。そうですか。トレンチ。僕、早速、ユニクロと無印でちょっとチェックしてきたんですよ。なんで、ちょっとそれ見てほしいんですけど。あと、しゅんさんもコート、トレンチコート着てるじゃないですか。めっちゃ好きだね、トレンチコート。かっこいいのもう一回見せてください。あ、いいよ。まあ、比べたいよね。比べたいです、そんな。俺の無印とユニクロじゃないからね。うん。俺はこれなんだけど、アクアスキュータムっていうやつ。アクアスキュータム知ってる？いや、僕聞いたことなかったです。これ、バーバリーは知ってるでしょ？バーバリーは、はい。でもなんかトレンチといったらバーバリーみたいなさ、あるじゃないですか。あ、なんかちょっとありますね。ただ俺はもうアクアスキュータム激推しなわけ。だから、まあ今日はユニクロと無印のやつも比べて、やっぱりリーズナブルで、で、まあ結論にちょっとかっこいいから、それでもいいんだけど、ただまあトレンチ本当にこだわりたいよとか、好きな方は、アクアスキュータム見てほしいなっていう感じね。これヴィンテージのやつ。で、かっこいいでしょ、もうここは。いや、かっこいいですね。かっこいいんですよ。でも裏地ももうかっこいい。いや、かっこいいです。おしゃれ。そう、かっこいいんですよね。で、アクアはラテン語で水。で、スキュータムは縦。だから水にの縦っていう。かっこいいよ。だからもともとトレンチって水弾く用のコートなのよ。これ、あの戦争の時に作られた、その、結構こう湿地帯とかで、あの、銃撃戦とかをするから、そうなった時に、ゴーみたいなところにこう隠れて、で、顔出して撃ってみたいなのをやるんですよ。でもベチャベチャなのよ。だから普通の服だと、ちょっと動きづらいよねっていうので、その水に耐えれるような、コートでプラス戦争にも使えるようなコートっていうので作られたのがそもそものトレンチコートの始まりだったはず。でそっからそのかっこよくねってなって、まあ、流行っていったというか普通の人も着られるようになった。私、まあ、このレインコートとしてもいいわけじゃないっていうので、だからアクアスキュートもはそういうところでその歴史も感じられるようなものになってる。俺のトレンチコートは結構、まあ、アクアスキュータムのヴィンテージだからザ・トレンチコートみたいな作りになってて、で、まあ、ちょっと着てみるか。ここもね、もうなんかね、クラシックな感じだよね。うん、ね。まあ、春はもうだから、俺もトレンチはこれ一着だけ。やっぱベージュで、ザ・トレンチっていう感じで、サイズもバッチリでしょ。バッチリですね。で、まあ、ダブルになってると。で、まあ、ここもね、こう閉じれる。から、まあ、基本は一応ほんとこうなんだけど、まあ、俺は結構ここが空いてる方が、なんか動き出ていいかなっていうふうに思うから。で、まあ、ベルトも、で、ここ締めると。でさ、ベルトもまあ別に最近の服だとさ、まあ、もちろんついてる服もいっぱいあるけど買ってるじゃないですか、こんなの。だからないのも多いよね、ベルトがね。ないのも多いこれ。でもベルトは、まあ、要はここをウエスト締めれるわけよ。だからそのかっこよさを追求する人はベルトがあった方がいいと思う。だけど、まあ、着やすさを重視するんだったらない方がさ、もう閉じたら完成だからさ、いいんじゃないかなと思うけど、やっぱね、好きな人はね、ベルトありの方がいいんじゃないかなっていう。まあここでこう普通にベルト締めてもいいけど、俺もここで結んじゃう。これがいい。ここでも結んじゃっていくという感じが、これかっこいいですよ、これが。まあ、ベルトをね、こう、こうガッと結んじゃってっていう、ここをウエスト絞ることによって、このラインがかっこいいじゃないですかっていう話です。なので、まあ僕のこのまあトレンチはそういう感じで、まあ、ベルトもちゃんとついてて、で、ここにストラップもあって、でもここも絞れるようになってて、でも丈の長さもまあまあ、そうですね、結構ある。膝下ぐらいかな、俺の身長で167センチなんだけど、膝下ぐらいで、これが僕の持ってるトレンチコートですね。じゃあコレットじゃない、無印とユニクロを比べてどうかみたいなことだと思うんだよね。そうですね、多分ね。ダメなんですか、無印ユニクロのじゃ。いや、かっこいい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 ですか。かっこいい、かっこいい。だからその本当これこだわりたい人はこういうのを探し当てるんだよね、ヴィンテージで探し当てて、で、いやと、まあ、別に最近の着やすい生地がいいなとか、まあ、これ重いのよ。無印とユニクロのは軽いね。特にユニクロのめっちゃ軽かったです。軽いんだよ。そうだから、まあその辺の話もちょっと応用していきましょうか、はい、なんで、まあ僕のトレンチはもうこんなところで、じゃあユニクロと無印どんな感じなのかちょっと話していきましょう。というわけでガモさん、はい、無印ユニクロのトレンチコートについて、うん、まあ、話していこうと思うんだけど、はい、実際まあ着てみたじゃない、はい、どうだった？そうですね、ユニクロのはめっちゃ軽いなって思いました。そうだね、ちょっとここに写真も出しておきます。はい、軽くて水はけもすごい良さそうな感じ。そうだね、機能性はすごいいいなって思いましたね。なんか、で、無印の方なんですけど、なんかちょっとおしゃれ上級者っぽい感じがちょっと僕の中ではちょっとしちゃって。どこら辺で？ラフに着こなしてる感みたいな。
なんですか、さらっと着てますよ感。感がなんかすごいなっていう。ああ、なるほどね。感じ、僕感じちゃったんですよ。素材がね、ちょっと違うんですよね。無印の方が、まあ、コットン100なのかな、あれは多分。うんうん、ユニクロの方が、ポリエステルが100だったかな、はい、と思ってて。ナイロンだったと思う。だから、スポーティーなんだよね、ユニクロの方が。そうですね、スポーティースポーティー。で、無印の方が、ちょっとトレンチコートなんだよ、ちゃんと。そうですね。そう。でも不思議なことに価格は無印の方が、これちょっと価格バーンと出しておきますけど、はい、安いんですよね。そうですね。5000円ぐらい安いよね。そう、だから、これ難しいなと思った。結論、どっちもかっこいい。かっこいいはかっこいいです、ね。ぶっちゃけて言うと、俺びっくりしちゃった。そう。まあ、例えばもうこれ、俺がね、さっき紹介したこれとかは、やっぱり今それはかっこいいに決まってるというか、ただ、かっこよすぎちゃうところ多分あるんですよね。あー。わかる？その、はいはいはい、また俺よく言うんだけど、コスプレ感ちょっとあるんだよ。これからね、そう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 、こんなんさっきもちょっと僕が着てるとこ見ていただいた方にいらっしゃると思うんですけど、決まりすぎちゃうのよ、うん、だからぶっちゃけそのじゃあトレンチコート欲しいな、でなんか無印ユニクロじゃ物足りない、もっと本格的なのが欲しいってなっちゃうと、うん、ちょっとねコスプレ感が出ちゃって、うん、俺のおすすめは無印ユニクロ、正直言ってこんなん行かない方がいいよっていう。だけど、やっぱりもう好きな人に行ってほしい。はい、このもうアクアスキュータムとかバーバリーとか、そういうのをちょっとね、探したりとか、まあ新品でももちろんお金ある方は、ありなんじゃないかなと思うんだけど、だからぶっちゃけ着やすさと、その、ファッションアイテムとしての機能、その要はコスプレ感がない、ほんとさらっと着て決まるってなってくると、意外とこっちじゃなくて無印ユニクロなんじゃねえかっていうのを感じた。あ、そうなんだよね。で、僕もね、実際着てみたんですよ。いや、シンプルでいいな。多分、ポケットが2つあるだけ。中は、ノーポケット。ノーポケット。だからまあ、春用でしょ、完全に。裏地がないから、ほんとさらっと羽織るだけの。さらっとね。白。まあ、これアイボリーってなってるけど、うん、これかっこよくない普通に。俺これ激推しだな、この色。まあ、ベージュがいいと思いますけど、はい。ベージュがいいと思うけど、俺はアイボリーだな、完全に。これかっこいいかもね。ちょっと俺、ガチ購入検討させてください。で、まあ僕はね、もうまあ洋服好きっていうこともあるんで、無印の白、まあ一応アイボリーって名前なんですけど、あれがかっこよかったね。迷ってましたよね。迷った、ぶっちゃけ買うかどうか。でもやっぱりこいつが強すぎて、結局俺選ばなかったっていう感じなんだけど、やっぱりファッション好きな方とかだったら、やっぱ無印の方が、うん、カンボさんもちょっと、なんかこう、おしゃれな感じだ、みたいな。そうですね、なんかね。風に言ってくれたと思うんだけど、確かに無印の方がファッションアイテムとしては強いかもしれない。ユニクロの方がやっぱりナイロンというのもあって、すごくスポーティーで、で、ほんと雨弾きそうだったよね。そうね、めちゃくちゃ弾きそうです。弾きそうで、だいぶ軽かったよね。軽いし、こう、コンパクトになるかわかんないですけど、こう、くしゃくしゃに入れても、セーフぐらい。セーフぐらいの。若干荒く使っても大丈夫そうだよ、ね。そうそうそうなんですよ。感じはちょっとあったから、だから、まあ、使いやすさは、ちょっとお値段張るけど、ユニクロかな。そうですね。で、ちょっとトレンチらしさが欲しい。でもコスプレっぽくしたくないっていう方は、あえてもバーバリーとか、アクアスキュータムとか、そういうガッチリしたのを下げて、無印に行った方がむしろ使いやすくていいんじゃないかなっていう、ほんとシンプルでね、作り方もね、はい、だからうん、かっこよかったなっていう風に思うかな、うん、だからその辺で結構トレンチ迷ってる方は決めてあげるといいと思うんですよね。そうですね、やっぱりもう無印ユニクロ以外で行くんだったらもう一気にこっちの方行っちゃった方がいいのよ。あ、変にザラとかもうちょっとユナイテッドアローズとか、はいはい、あの辺のもうちょっと上の価格帯のところ行くよりかは、僕としてはこうヴィンテージのこの古着屋とかでバーバリーとかアクアスキュータムを探した方がトレンチらしい、本当にオーセンティックな着方ができるかなっていう、はい、だから、まあ、まあ総括するとさっきも話した通り無印ユニクロ、いや俺正直びっくりしたのはある。めちゃくちゃ舐めてたというか、あのかっこええやんっていう風に思っちゃったから、ね、だけどやっぱりそのヴィンテージ感というか、そのがっちりしたトレンチコートの感じはないから、だからそこでどうかみたいな感じかな、はい、で結局でもどうなんカンボさん、あれ買わない買わないです。なんでやねんだからそのまたこのパターンなんだね。買わないんだ、はい、買わないです。その心は着る機会がない。いやこれ難しいところだよ、ね、意外と俺いい線ついてると思ってて、だからトレンチって多分持ってない方は毎年挑戦しようって思うと思うのよ、はいはい、でカンボも若干トレンチいいなと思う部分は、はい、思います気持ちとしてはある、はい、ありますあります。そうなんだけど、これ結構冷静なんで、好きな人はやっぱ着るんだけど、結局ね面倒くさくなっちゃう問題あるんだよね。で春なんてさ、ぶっちゃけ羽織んなくてもいいわけじゃん。
そうなんですよ。本来。いらないんですよ。そうなのよ。だから本当におしゃれアイテムっていう感じとか、まあ本当にまあ寒がりの方だったりとかっていう方はやっぱ羽織欲しいな、みたいなのあると思うんだけど、ぶっちゃけ普通のなんかアウターとかで十分だし、寒いなと思ったらニット入れるぐらいで十分で、わざわざトレンチ羽織ると、羽織る枚数も増えるし、レストランとかでいちいち脱がなきゃいけないし、みたいな感じで、意外とかっけえと思って、着た、買ったのにも関わらず着ないっていう可能性があるんで、確かに買うべきアイテムではあると思う。はい、かっこいい。で、値段も、ね、リーズナブルだと思うし、トレンチコートにしては。で、しかもその値段にしては、すごく質が高いと思うし、かっこいい、使いやすい。ただ、着ない可能性あるね。そうですよ、ね。ここちょっと考慮して、買うべきか買わないべきか、決めた方がいいんじゃないかなっていうところですかね。はい、ただ、まあ僕らとしては、結構満足ではあったよね。そうですね、うん、というふうに思いますね。あのぜひちょっとこの意見を参考にして、はい、春トレンチコート羽織るか羽織らないかで買うとしたらどこなんだろう、ちょっと参考にしていただければなというふうに思います、はい、というわけで今回ちょっと待った、ちょっと待ってくださいよ、結論、トレンチコートはモテるんですか、ちょっとモテないんですか、いいところ、どっちなんですか、最後締めさせていただいていいですか、はい、トレンチコートギリモテないと思う、俺正直ってモテるって言いたかったよ。でもトレンチはね、ぶっちゃけそんなでもないと思う。モテアイテムじゃないと思う。ぶっちゃけで言うとジャケットモテアイテム、はいはい、とかワイシャツモテアイテム、ニットモテアイテムにできると思うんだけど、形によっては。でトレンチはね、やっぱりおしゃれ好き感が出るっていうか、やっぱカンボも多分そこ気になってると思うんだけど、ちょっとね、もうなんかやっぱり好きだから着るっていう感じで、なんかそれを着てるからかっこいいとかは俺あんまなんないような気がするんだよね、っていうのがトレンチコートかな。だからまた僕が着たところ見てもらえると分かる通り、モテないでしょあれはその、まあ、モテない人というかなんつうの、分かる、そのやっぱりちょっとおしゃれ好き感がすごく出ちゃうんだよ。かっこいいよりかはおしゃれ好きなんだなが勝つんじゃない。あー、かっこいいですねって言われるからおしゃれですねって言われちゃうみたいな。そうそうそう。でも冬のコートとかはやっぱりいいコート、まあ、それこそユニクロさんのコートとかめっちゃいいコートなんですけど、かっこいいコート着てたらやっぱり雰囲気変わって、かっこいいじゃないですかってなってくると思うのよ。コートでおしゃれですねってあんまなんないじゃん。なんでかっていうと、コートって冬みんな着るから、だから、でもトレンチって着てる人イコールおしゃれ好きな人とか、おしゃれに敏感な人っていう感じで、かっこいいとはなんないような気はするかなというところでございますね。やっぱ大事だよね。モテるかモテないかね。洋服は。ってなってくると余計に、買いません。ありがとうございました。僕らリアルなんでね、はい、本当にその YouTube で紹介するために買うとかしないんで。しません。そうだからまあ今回は僕もやっぱりこれ。はい、でカンモさんはさっきの観点でまあ見送りっていう感じ。見送りで。だけど買うべきアイテムではある。うん、これでちょっとね、押さえた上でぜひちょっと見てみてほしいなというふうに思います。というわけで今回の動画いかがだったでしょうか。参考になったなと、面白かったなと思っていただけた方、ぜひ高評価そしてチャンネル登録お願いいたします。そして僕たちサブチャンネル、ツイッター、TikTok もやっておりますので、そちら概要欄からぜひチェックしてみてください。それではまたどっかの動画でお会いできることを楽しみにしております。変態紳士チャンネルのしゅんとカンボでした。ありがとうございました。